はい、よろしくお願いします。今回は中学校3年生の教科書6章テスト対策やっていきます。で、前回ちょっとね基礎問題やったこの周りを等分するやつ、等しく分ける点のね問題、今回にもやっていきますので、一回ね動画止めていただいてチャレンジしてみてください。で、やってもらった後に分かんなかったり不安な問題があれば、今からね自分が両方解いていきますんで聞いてもらえたらと思います。いいかな。では早速ね、まず1番からやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で、まず冒頭で話したように、まず2番だったら円周を6等分してます。つまりここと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 ここが全部等しくなってる。で、1番は半円なんですけど、半円のこの部分を 1,2,3,4,5 等分してる問題の、こういうタイプの問題です。で、多分学校のワークとか、まあ、塾のワークとか書店のワークとかでも多少あると思うんですよ、こういう問題。でも、いやこれまだやったことないっすとか、あ、全然よくわかんないって思う方は、ぜひ1個前のテスト対策確認してください。そっちで基礎をやってるので、ぜひそっち確認してからやってもらえるとわかりやすいかなと思います。まあ、よかったらお願いします。では戻りましょう。で、まずこっちの問題ですね。AF。これが直径になってて、半円があると。で、さっき言ったように5個に分けました。X の角度を求めなさいという問題です。で、今回は半円になってるんですが、基本的には前回やった円の等分する問題とやり方は同じです。ちょっと使う角度が変わるだけで。で、どうやっていくかっていうと、まあ、こういった問題は基本的に三角形を探して、それで勝負していきます。で、例えば、今回だったら、ここに三角形ありますよね。で、作ろうと思ったら、例えばここに補助線を引いて、ここで三角形を作ってやることも、まあやる可能性もあるかもしれない。三角形だったらね。まあここ引いてもいいよね。ここ引いてもいけるかもしれない。で、基本的にどこの三角形を使うのかって判断するときのやり方があって、もしだよ。もし、この右下の角度を使おうと思ったら、ここの角度が出れば勝負ありじゃないですか。例えばここが50度って分かったら、それのお隣さんなんで130って分かりますよね。ってことは、ここの角度を分かりたい。じゃあ、こことここの角度が分かれば、2つ分かれば三角形残り出せるからね。っていう風にちょっと道筋を考えます。で、その時に、じゃあこの2箇所出したいなって思った角度が、円周角か中心角、このどっちかに該当してれば絶対出せます。この等分の問題は。で、今確認してみると、これ円周角ですよね。スタート地点が A と B の外側に行ってるから。いい？で、ここの部分も、これは中心角ですよね。C と F から中心に向かってる中心角。ってことは、円周角だし、中心角だから絶対出せるの、この二つは。あ、じゃあここ出して、丸出して、X 求めようぜ、みたいな感じで解くことができる。で、逆に言うと、この左上の三角形。これは、例えば、ここを出せれば同じように隣だから出せますよね。じゃあ、この丸が欲しいから、このバツのところ、出しに行こうと。で、まず、こっちのバツは、C と F、これ同じね。C と F がスタート地点の円周角になってる。外には向いてるからね。だから出すことができます。ただ、こっちなら問題が。これは、B と中心から出てるやつなので、パッと円周角にも中心角にも該当してないんだよね。だから、もしかしたら出す方法があるかもしれない。問題によっては。あるかもしれないけど、円周角、中心角に該当してないので、ここはちょっと厳しいんです。基本的には。だから、こっちは使わないで、こっちで勝負します。自分だったらね。で、まずこっちから行きましょう。こっちね。ここ。中心角の方が楽だからね。で、ここは、C と F をスタート地点にして、中心に向かって引いてます。で、今、1,2,3,4,5個に分けたうちの1,2,3個分を使ってます。あ、これ前回の動画と同じ説明ね。3個分使ってると。で、大事なのが、前回は中心角の時に360度を5個に分けてとかそういうのやりましたよね。でも今回、円全部じゃなくって、ここが半円しかないんですよ。上半分しか。半円のこの部分は180度ですよね。つまり、この、じゃあ一応引いちゃうか。こうやって分けたとき、だから5個に分けたときの1個分ですよね、ここ。1個分は180÷5になります。180を5で分けるから。で、計算すると、これ36度になります。
つまり1個分は36度なの。このね、1粒。で、それが1、2、3個分使ってるから、ちょっと消しますね。よいしょ。よいしょ。3個分使ってるんで、この部分は36度が3つ。つまり 36×3 しちゃいましょう。して、ここ、108度とわかります。いいね。ちょっと周りくん説明してますけど、一つ分を出して3倍するっていうイメージ。いいかな。で、108度。じゃあ今度こっち側行きましょう。これは円周角ですね。では、地道な方から行きます。まあ楽もできるんですけど。で、円周角の時は、今、A と B、ここがスタート地点です。で、順序を追ってやっていくんだったら、まず中心角から出します。こうやって。出す。で、A と B は一つ分だから、さっき一つ分出しましたね、36度って。つまり、ここは36度なの。で、AB スタートの中心角が36度。じゃあ、同じ AB スタートの円周角は、中心角の半分になるから、36÷2 で18度と分かりますと。これによって、108、18が出せるから、この真ん中部分出せますよね。で、真ん中部分出して、お隣さんでやっても構わないですし、これ、三角形、ここにあって、内角、二つ足したものは、残った内角の外角と一致するから、つまり、X は108と18を足したもの。つまり、これ、ちょっと式一応書いとくか。消しちゃうね。X イコール、108プラス18。で、126度。これが答えになります。慣れてない方はね、ちょっとごちゃごちゃして難しいって感じるかもしれないんですが、やってることは分けた時の中心角を求める、円周角を求めることしか使ってないので、まあ、そこをまず使えるようになってほしい。で、あともう一個は、どこの三角形を使うかっていう判断は、円周角と中心角を使っているものを目印に探してください。いいかな。では次、円の方行きましょう。で、今回は6等分です。6個に分けてます。ちょっと、フリーハンドなんでずれてるのは許してください。で、これは三角形が出来上がってないので、どっかに補助線引きましょう。で、まあ、これはですね、実は、例えば、右にこうやって三角形作りますよね。で、これもさっきと同じで、もしここが、ここが分かれば隣でも出せると。まあ、さっきの同じ定理を使って、こことここ、出せれば、二つ足したら X に一致するから、その×のとこが欲しいんですよね。で、その×のところが、円周角とか、中心角になってるかなって考えたときに、上の×は、C と E からスタート地点の円周角。下の×は、A と F がスタート地点の円周角になってるから出せるんですよ。あ、OK って。でも、そこじゃなきゃダメかって考えると、実はそうじゃなくって、じゃ下に三角形こうやって引きますと。で、これの、じゃあここが、分かったらいいな。ちょっと消しますね、さっきの。よいしょ。じゃあ、この×どうかなって考えたときに、これは E と F がスタート地点の円周角になってると。右の×は A と C がスタート地点の円周角になってるから、これ下の三角形でも OK なんだよね。で、これはもう好み分かれると思うので、どこでも構わないです。ちょっとジュラゴの下でいきますね、今回。で、いきましょう。で、じゃあ、まず、簡単な EF こっちからいきましょうか。で、これを考えるときに、まあ、円周角なので、順序を追うんだったらさっきと同じように中心角から考えます。まずね。で、中心角を、違う、この辺かな？多分、中心。ちょっと点線でいこうか。こう引いたときに、1個分、ね、6個に分けたから、その中心角ここ、1個分何度かなと考えます。で、今回は、円、一周全部あるから360度です。で、360度を6等分してるんで、ここ。360÷6 して、ここは60度。つまり、中心角。一つ分は60度って分かります。で、中心角が60度だから、それの半分。円周角は。すればいいので、ここは30度と。っていうのを分かる。で、順序追ってって、まあ、こっちでも今言いましたけど、実は、まあ、前回の動画でもね、ちょっと話をしましたけど、円周角求めるときって、今、これ、E と F、中心角出してから円周角出したじゃないですか。でもそれやんなくても実はすぐ分かって、
演習とか演習額、外を出したいと。出したいときは、一周、中心角が360でしょ。だから360を6で割ったじゃないですか。じゃなくて、円周角の時は、その360の半分。円周角1個を出す時は、360の半分の180を6個で分けるっていう計算をすれば、一発で出せます、本当は。まあ、覚えておくと楽かもしれない。自分はよく使えますけど、これ。こっちも実は使える。それでもね、本当は良かったと。まあ、こっちも一応やってみようか。どうやるかっていうと、さっきここ出しましたよね、18度って。順序って36から出しましたけど、今、中心の部分が全部で180しかないんですよ。で、180÷5 っていうのをやったんですけど、180の半分の90から5等分するから、90÷5 をする。そうすると1個分が18度っていう風に、円周角を求めることができますので、まあ余裕があれば覚えておいてください。でもって話戻しましょう。よいしょ。じゃあこうなりましたと。じゃあこっち側行きましょうか。外側。で、外側、右側だね。右側は外を分割した1つ、2つ分使ってます。で、これはもうこっから1つ分が30度って分かってるから、2つ分になったらその2倍の60度っていうのはすぐ分かります。もちろん3個分になったら90度になるしね。ってことは、ここ30度、60度、じゃあ残り何度って言ったら、90度ですよね。まあ、三角定規と同じですね、ここね。となって、X 終了となります。だから、これ右の、もしここでね、補助線、噛んでる、補助線、引いてやった方は、多分ここが30度になって、こっちが60度になります。上が。で、同じように90度って出ると思うんですけど、まあ、こんな感じで、ぜひね、やってみてください。まあ、この等分する問題ね、そんなめちゃくちゃ出るってわけではないんですけど、定期テストでちょろっと出されたりとか、あと受験とか模試とかでもね、見ることありますので、ぜひね、こんな感じでやってみてください。では、今回はね、この2問やらせていただきました。今回の授業はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。最後までご視聴いただきありがとうございました。どうでもいい話なんですけど、今回の板書の図がめちゃくちゃしんどくって、何回も何回も書き直してね、やっと取り終わったんで、ほっとしてます。っていうのを聞いてほしかったっていう。ごめんね。はい、ということでまたね、次回の板書含め頑張っていきますので、よかったらね、次回も見てみてください。